じゃあちょっと改めましてこんばんは。こんばんは。いつもサッカー少年少女とかマシドシくん。はい。何歳？13歳です。だと思ったわ。だと思った。いや、わかんねえだろ絶対。若い。絶対わかんねえだろ。この画面で13歳だと思わねえだろ絶対。身長もわかんねえだろ。わかるともうわかるよ。いや、これでわかるん。うん。だいぶズーム使いこなしたね。うん、後ろのね、椅子の柄とかがもう大体13歳。あー、これ中13歳なんだ。うん、今、中学1年生です。あ、じゃあもう誕生日迎えたってこと？はい。おう、いつ誕生日？4月の11日です。4月11日？はい。だと思ったわ。いや、それもそれもわかんの？マジかよ。それもわかんのかよ。なんか、小学校の時も、あの小学校って37人で行かなかったって、なんかすごくあの同級生も同じ小学校の人とかいなくて、あんまり友達ができてないです。ちょ、なんか悲しいじゃん、そういうのやめようよ。じゃあ友達になろう。友達になろうよ。大橋って言って。大橋一転すんな。いやいや、お前らしい。今日はハッシーって呼んでね、ちゃんと。ハッシーって呼んで。はい。わかりました、ハッシー。呼び捨てすんなって。いいよって言ったんじゃんか。もう、高校以外全部並行しちゃって。え、あ、もう今ないんですよね、高校。マジっすか。はい。大丈夫、大丈夫。友達いる？いないっすよ。じゃあ、俺が今日友達になってやるよ。そうだ、俺が今日から俺が友達になる。これかよ。なんて呼べばいいですか。これかよ。もう足詰めってやっていいよ。足詰めってやっていいよ。足詰め。おお、うるせえな。幸せです、幸せ。選手同士でサインとかあげ合って。俺以外にも友達いるんだよ。でね、嘘つく。この友達とかが、すげえアピールしてる。その友達とかがさ、なんかどうしてもさ、良平のサイン欲しいとかさ、旗のサイン欲しいって言ったら、まあ、やっぱ友達思いの俺は、俺は一回生き生きしてる。だからさ、橋はさ、友達のためにサインもらってきてくれるんでしょ。うん。でもあれだぞ、今日だけだからな、友達は。今日中に、今日中にもらえ、今日もらえ。今自粛期間だから真面目だからあの、サインもらえねえわ、今は。え、ちなみに、たくんはさ、家にさ、誰かのサインとかあるの？うんねっぺ。あ、しげるくんか。あ、しげるくんか。で、これ佐藤くん。いや、お子さん。で、これが小出せ。そっくり。これが両辺のない、それ。お、両辺いる。あ、俺ら佐藤浩一選手、小柳選手で、新井選手と。おぉ、すげえ。バンホールのスクール入ってきて、あの、津田拓磨、あの、選手の、あれ、コーチだったんで、あの、もらいました。パルシステムの、あ、応募するのあるんですけど、それで当たって、監督のマーク。おーおーおー。え、俺のは？俺のは？俺の。はい。ないです。友達やめるわ。それ。それで終わり。そうなってくると、橋のサイン持ってるのっていう話になってくる、ね。いや、僕選手のサイン一枚も持ってないですよね。で、誰やねんもう。あの、悔しくて。声かけられなくなっちゃって。別に自分で話しかけれたらいいよ、はい、もう今日こうやって話してたらもう全然余裕じゃん。次会っても。はい。これでもし俺に緊張してたらもうぶっ飛ばすけどね。それはいいだろ別に。やっぱり目の前に来たら緊張しちゃいましたっていうよくあるじゃねえか。だってこんだけ仲良く喋ってんのにさ、もう緊張されんだよ。悲しいわ。第2回に持ってきました。第2回やろうとしてんね。やろう。俺のこと好きだな、お前。
サイン持ってないくせに。サインください。あ、じゃあ今さ、あの八戸選手のところに紙で書いて、それスクショすれば。俺のさ、俺のサイン、あのスクショで持とうってこと？いいの。同じだね。よかったじゃない。いいね。すげえ。だけつまんなかった時間過ごさせちゃったから。ちょっとね、あとでさ、あとで、あの周りの友達に橋爪選手めっちゃ優しかったって言っとけよ。めちゃくちゃ陰湿な好感度の上げ方しようとしとるな。完璧だ。優しくて面白いでいいですか？あ、優しくて面白いの友達。賢いな。あのここで会ったのも何かの縁なんでね。皆さん、いつでも僕たちには気軽に声かけてください。すごいじゃないの。友達だから。もうすいません、じゃあ皆さんありがとうございました。ありがとうございました。またよろしくお願いします。